んばんは、しげもんです。どうも。今京橋駅にいるんですけど、先ほど京橋の鉄道遺構の方を見てきましたね。で、今はこれ学研都市線のホームにいます。で、これから電車に乗って花店の方に移動したいと思います。それでは乗り込もう。はい、学研都市線のホームですけど、久しぶりですね。で、この学研都市線は僕通学でも通勤でも使ったことあるんで、まあ、結構思い入れのある車両ですね。はい、お邪魔しますと。花店に着きましたね。花店、まあ、せっかくなんで電車を見送ろう。はい、さよなら。四条畷駅かで、花店駅に着いたんですけど、この花店ってね、関西人やったら読めるかもしれないですけど、まあ、ひらがなですけどね、結構ね、難読漢字というか難読駅に入りますよね。どっか乗ってないかな。はい、これですね、花店ね。パッと見読めないですよね。花店っていうと中古車センターのイメージもありますけど、でこっから、大阪東線に乗り換えして、新駅まで向かっていきたいと思います。で、ここから大阪東線に乗り換えるんですけど、多分ここが東線のホームかな。で、大阪東線は花店から旧法寺駅、これが2008年に部分開業してると。で、後には新大阪から花店間が2019年春までに開業予定になっているということですね。カンペを見て言いましたけど、すごいね。でも今大阪の梅田の方で、まあ、再開発が進んでて、いずれ北梅田から新大阪までもつながるんですよね。で、今回はこれに乗って最近できた新駅に行ってみようと思います。うん、これ201系か。よし、じゃあ乗り込もう。お邪魔しますと。はい、お邪魔します。